どうも皆さん、こんにちは、キョウグです。今回ですね、ペッカです。ペッカのですね、もう、弱点と、まあ、その強い部分について喋っていきたいと思います。ペッカはですね、まず、恐るべき HP、全兵士の中で、一番 HP と攻撃力が高いんですよ。だから、やっぱり出したいポイントとしては、防衛施設とかが集まってるところを狙ってペッカを出して、そこを防衛施設一掃しちゃうっていう感じが一番いいかなと思いますね。あとはその迫撃砲の射程圏内になれば、迫撃砲ずっと受けてくれるので、もう HP でゴリ押しでずっと耐えて、もう余裕なんですよね。あと、まあ、レベルが高い壁でもペッカであればもう余裕でこう 2,3 発でね、倒せますね。破壊することができます。ですけども、弱点としては、電気に弱いんですよ。電気に弱いので、やはりその、隠し鉄らにすごい弱いんですね。隠し鉄ら本当に、もう毎秒、レベル2であっても、ペッカだと倍になるので、毎秒80のダメージがペッカに入ってしまうと。それはすごい痛いですよね。あと、素晴らしい点が、バネトラップで飛ばないというのがペッカの特徴ですね。もうそれはすごい重要ですね。例えば私もちょっと今なんか変な配置してるんですけども、結構ユニークというか、これザコいんですけどね、この配置。こうバネトラップでこう、思いっきりジャーヒー対策してるんですけども、ペッカはバネトラップで飛ばないということで、もう相当強いですね。はい。まあでも、まあ、バネトラップでも飛ばなくてもやはり隠しテスラ。でも隠しテスラをその壁で囲っていなければ、もう隠しテスラも一瞬で破壊されてしまうので強いんですけれども、スロットをですね25個使っちゃうんですよ。さらに生産時間にすごい45分だったかな、すごい時間がかかる。そこが大きなデメリットかなと思いますね。まあそれ以外は非常に強いです。まあ強いので私も、まあ、これからペッカ使っていこうかなと思います。ペッカの動画とかもね、これから上げたらなと思います。ご視聴ありがとうございました。